わやばあれ噴火してるところ、これ動画じゃ伝えきられへん な。めっちゃ旅してる感あるな。来てよかったな。すでにまだ到着してへんけど。そう、これはすごいな。来れてよかったな。うん、うわー寝ぶ現場通ある。通ってる。ごっつ圏外だもん。すごいな自然って。わわわわわ、さすがに家が一軒もないな。ないやろ、これ牧場なんや横。この向こうか。朝に登るみずちゃんおらんやろ。うん、どこ噴火してんじゃない。してるしてる。あ、してるやんなあれ。あ、見学やった。やめやめ言うてへん、ま、すごいなあれ。こっち噴火してるもんな。あ、見学やった。わわわわわわわ、すげえ、なんじゃこれ。うわ噴火してるあそこ。うわうわうわ、えぐいな。すげえ、あそこがちょうど噴火してるとこだよな。島内あそこまでは行かれへん。行かれへんのかな。ここで最後の展望台。いや、まだあるよ。まだ寒っ。俺がカルデラの人たち。大地に広い草原は人々の焼きと放牧で1000年以上にわたって維持されています。へえ。ギザギザになってるのがやばいな。噴火しま…噴火しまくってたよね。噴火しましたか。半端ない。これすごいな。なんやろ、日本で最大級の噴火やったやろこれ。うん、それをこうそのまんま維持して残してるわけやん。この世界とか旅したりもいっぱいあるやんか。日本でもやっぱすごいな。すごいすごい。この9万年前に噴火したやつがさ、こうやってまだ残ってんのやろ。すごいよな。恐竜、恐竜石器時代7万年前。9万年前。恐竜、恐竜いたんかな、ここにもぐらいの年かな、ぐらい前じゃない。やば、これはすごいわ。わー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 、ごっつい噴火してるやん。ここまでは無料で来れる。あそこが料金所になってて、でその日によってなんか全面開放とか一部開放みたいな。この距離では、この距離まで来れる無料でな。すげえよなね。暑い寒いです。太陽は暑いな、うん、空気めっちゃ冷たいな。1000メートル超えてるからな。見てこれ、標高1142メートル。1000メートル超えてるからな。火山灰ソフトクリームやね。火山灰が入ってんの、ソフトクリームの中に。食べれんの。これ地震で潰れたんか、この前の熊本地震で。バスもあんねや。バス有料やんな。めっちゃクマモンやん。これ地震で潰れたんか。すごいな。すごいな。
そういうことか。そういうことだね。そうや、熊本の地震で被害あったんや、この辺めちゃめちゃ、結構ひどい潰れ方してない？うん、やばいって、バリ近いやん。うわー、この先は立ち入り禁止になってる。うわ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 、なんかいっぱい出てきたよ。ごっつ噴火してるよこれ。うーわ、山やな、ガンガン山やな。ロープウェイもやってないやん。え？ロープウェイのロープないやん。ほんまや、ロープウェイやってないんや。ロープ買ったん、買いたもん。あー、ほんま、この足を止めてみて。ええ、あ、ほんまや、ちょっと潰れてる、ちょっと潰れてるやん。この前の熊本で地震かな。うん、階段落ちてるやん。え、どこどこどこ？あ、あ、階段。あ、ほんまや、すごいね。終わった。